全国1000万読者の胸に感動の嵐を呼んだ世紀のベストセラー、五味川淳平原作人間の条件。やべえ、よさないか。おい、今日から俺は俺の流儀でやるからな。おい、これまでの努力を不意にするのか。君は分からんやつは殴るだけだ。殴って逃げたやつが戻ってくるか。おい、生と死と絶望と希望とそして愛と真実とが戦争に引き裂かれ国境に隔てられた人間たちの間に一つの炎となって燃える。太平洋戦争の最中、戦力増強の大基地南満州を背景に英才小林正樹必須の演出と鮮烈宮島由夫会心のカメラが描く激動のドラマ人間の条件。苦しむのは僕一人でたくさんだ。そうじゃないのよ。あなたが歩いてる道はやっぱし私も歩いてるの。迷ったっていいの。迷いそうだが行ってみるかって言ってくれた。私行きます。一生懸命あなたに遅れないように。立ち会い人は君だ。あなた、あの人たちを逃がしてやりさえすればあとはどうなったっていいの。それでいいの。私は嫌よ。美智子、俺を責めないでくれ。人を呼びます。行かせやしないわ。あなたはご自分だけの道を行こうなさるのね。立派なことかもしれないわ。でもあの人たちを逃がしてやれば今度はあなたが殺されるのよ。殺されるに決まってます。お願いだから行かないでちょうだい。どうしてもあなたが行くのなら私も一緒に行きます。大きな声で人を呼びます。美智子、このままでいたら俺は人間でなくなるんだよ。構想実に1年。人間の、人間としての、人間であることの苦しみと悲哀、誇りと喜びを歌って北の果て北海道手塩に、荒涼たる炎熱の秋田県小坂に2億7千万円の巨費を傾けた大松竹と独立プロの意欲と良心を集めて4ヶ月にわたる日本映画界空前の大ロケーションを敢行。現代に生きる我々の胸に刻んだ不滅の感動、人間の条件。